今日県警本部で報道陣にお披露目されたのは、移動交番と書かれた車。高齢化が進む中、交通手段がなくて交番に行けない人などのために、およそ600万円かけて導入しました。車内には椅子やテーブルのほか、テントやテレビを常備。中山間地域の集落活動センターなどに出張し、落とし物や被害届の一部を受理するほか、詐欺被害防止などの教室を行います。中山間地域で暮らす、高齢者などの利便性を、高めていきたいと考えております。移動交番最初の活動として、来年1月30日に安田町の集落活動センターを訪問する予定です。